それは突然の出来事だった。平成28年4月14日午後9時26分、後に前震と呼ばれることになる揺れは、九州で初の震度7を計測した。初めて経験する大地震にも、社員一人として欠けることなく、無事避難を終えた。驚きの中、それでも互いの無事に安堵した。前震から29時間、史上類を見ない2度目の震度7が熊本を襲った。2度にわたる震度7の揺れは、想像を超えた傷跡を熊本テックに与えていた。粉砕した土台、割れた配管、ねじ切れたボルト、大きくたわむエッジコー、そのどれもが想像をはるかに超えた現実だった。大きな余震がまだ続く中、それでも現状記録のために事務棟内部に足を踏み入れた。ここかしこの通路では天井が落ち、靴箱や自動販売機までもが倒れ、壁の剥がれが行く手を拒む。落ちた時計は2度目の震度7、本震の発生時刻を指していた。記録撮影をしている間にも地震警報が館内に響き渡り、足がすくむ。3階クリーンルームでは至る所でフープが落ち、ウエハーが散乱していた。6階クリーンルームはさらに無残な状況だった。クリーンルームから外が見えていた。もはや言葉を失うしかなかった。九州人の意地を見せて頑張っていこう、上田社長の言葉で火がついた。5月21日流動再開。鈴木テック長の目標に目指すべきところが見えた。必ず復活してみせる。言葉には出さなくとも全員の思いは一つだった。まだまだ余震が続く中、復旧に向けた BCP 会議が発足した。あれほどクリーン度を管理していたクリーンルームにヘルメットをかぶり、私服姿で入室する。無残に砕け床に散らばるウエハー。無念さを押し殺しながら丁寧に破片を取り除いていく。
震度7の揺れに耐え抜いた製品は個別に密封し、一時クリーンルーム外へ退避させた。一枚でも多く再流動させたい、そう思った。5月21日流動再開に向けた立ち上げは予定を前倒しする勢いで進められた。生産再開を祝うテープカット。もう二度とこのテープに遮られはしない。その思いを込めて皆で立ち入り禁止のテープにハサミを入れた。頑張れ